ライナー出町柳行きが8両で到着します。黄色の乗車位置丸印の1番から8番でお待ちください。この電車の6号車はプレミアムカーです。乗車券の他にプレミアムカー券が必要です。次の停車駅は出町柳です。2番線の電車はライナー出町柳行きです。次の停車駅は出町柳です。ライナー扉が閉まります。ご注意ください。
ください。3番線急行の扉が閉まります。ご注意ください。